進化使うのね。そうですね、あんまり流れちゃうと。今何号？今6号入れてます。来ました、今のがね、28m とかちょっと深めでね。あ、深めだね。当たったんだけど乗らなくて、でちょっ と、待って、あ、リグが安定したなっていうぐらいで、そこでちょっと待ってくださいねっていうのが、ちょっと小ぶりだね、はい、ちょっと小ぶりですけど、ドラゴンボールはこのブルーがめっちゃいいよね。このブルーが今のところすごく効いてる、なんか東京湾プラグでもこうブルー良かったりするよね。そうですね、あの照明があるところだとかなり効くような気がします。今日もデイだからじゃないかなっていうところはありますね。かもね、ええ、前でも後ろでも釣れるでしょう。でもマジいやと思うんだけど、いいよここで。流れあ、食った食った。今フォールさせたら20カウント20ぐらいでパッと止まったよ。釣れた。おお、ドラグ出してる。おお、強いな。あ、バレた。まあこういうもんだよね。かけどころ選べない。僕は今8号の森なんだけど、こいつがスーッと落ちていく最中に、あのメーター PE のね、メーターマーカーがプップッと出てくるやつがフッと遅くなったから、あれと思ったら食ってた。サミングしながら少しフォールスピードコントロールさせて、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、とりあえず25ぐらいで。なんか前で地球さんもフォールで食わせてるし、僕も今フォールだったし、フォールに反応がいい感じなのかな。一定層でアクションさせた方がいいのか、完全なフォールなのか分かんない。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、巻いて目立たせて、そこから落とすという手もあるね。高野のレンジはこれぐらいですっていうのはお伝えできますからね。もう本当にだから最低でもラインのカラーマーカーは今20前後ぐらいが低いですね。10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、20ぐらいから反応あるみたいなんで、おっ、よっしゃー、よしよし、来た。おお、口切れるから強引にいけないね。ちょっとドラグ緩めといて。おお、サモ出してもらってもいいですか。おお、これ結構いいぞ。よしよし、すんなりついてきた。ついてきた、ついてきた。おお。これ何頑張るな、負けません。あー、バレた。それが難しいところかな。竿はね、竿自体は感度その他も含めてサビアで全然いけちゃうね。高感度の差を使わなくても、まあ感度がいい方がいいだろうけど、まあ、サビアでも十分感度を取れてる。やり方が激しいですよね。いや、でフォールで食うから、あのかけどころを選べない。あ、それはありますね。これある意味おかっぱラジングより難しいよ、かけに行くのが。かけるのそうですね。難しい。見てると、
自分でキャストして沈めて、そこからちゃんちゃんとアクションかけてスッとリグをなじまして、来るぞコツよしっていうパターンにはならないよね、なかなか。でっかいの食ったのな。じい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 。あ、食った、よっしゃ食った。今10メーターちょっとぐらいで食ったよ。ああ、珍しい。そこで当たってもなかなか乗らないんですけど、普通は。今サミングしながら下ろしてたらポッと止まって、よしよし、見えた見えた、おお、センキュース。わあ、いい味だ。おいしいやつだ、いい味だ。きれいきれい、これいい。ドラゴンクローラー、このブルーなんかね、当たりがちょっと出なかったから、白から地球さんがブルーでよく当たってたんで、ブルーに変えたら食ったよ。色も関係あるかもしれないね。立派な尺八です。20メーター前後のフォール中で当たってくるんですよ。かといってこの幅をロッドのストロークで上げて下ろしてる最中には全然、あ、当たった。あー、ダメだ。今上げて、上げて頂点まで上げてったら、これ合わせストロークがないという。あと引っかけ、あの、ひっくり返るしかないじゃないですか。ねえ、あー、当たるんだけどな。やっぱブルーが反応がいいのかな、これ。急に当たりが出てきた。レオンさん、ひっくり返るの前。よっしゃー、だいぶちょっとつかめてきたのと、ワームの色があったかもしれないね。ブルーが反応がいいわ。全然バイト、あ、いいぞいいぞ。あー、これも完全にシャクアップだな。よし、曲がってます。おーやー、おー、強いな、シャクアジ。楽勝シャクオーバー。よいしょー、イエー。肩揃い。でも朝一バラしたやつは全然この倍ぐらいだったような気がする。全然違いましたね。全然飛型違うよね。美しい。特にね、やっぱあのバレるのは、うん、普通のおかっぱりで使ってる普通のジグヘッド、ちっちゃい、あれを使うとやっぱ。あ、触ら跳ねた。あの、おっしゃ、来た。触ら跳ねた、飛んできた。よく釣れる、よく釣れるっていうか。そこ太軸の大きい針じゃないと、うん、決まらないですね。太めの針ね。アジングフックじゃバラシも増えるね。はい、うわー、重たい。最高。ゆう。すげえ。これ。いいとこかかってる、こいつ、ほら。こいつは上顎バッチリ、落ちないもん。ボールでね、やっぱりスコーンってやってる時のフッキングはフォールはね、難しい。難しいですよね、上顎にはかかんない、なかなか。だから、素晴らしいも多いですね、うん、東京はまあ何かしらメバルにしてもプラグでにしてもブルー系がいいよね。何なんだろうね、うん、朱色なんですかね、食系なのか。でしょうね。8、9、10、11、12、13、14、15、一旦15で止めて。いや、朝一のサイズが来なくなった。でかかったね、朝一来てたやつは。まだあるんですよ。まだある。まだあるの？うん。目指せギガージ。あ。手振ってきた。今も10落として15カウントぐらいのところでパッと止まるんだ。5、6、7、8、9、10、
11、12、13、14、あ、止まった。どうしても13しぐらいで止まるんだよ、1回。通常のラジングワームの方が難しいっすよ、かけるの。1、2、3、4、5、巻いて、こっから落とす。6、7、8、9、10、1、2、3、4、5、6、7、よし、来た。ま、巻き上げてる時来たぞ。よしよし。イエー、肩ぞろい。これは巻いて食ったから上顎ばっちり。今25。お、よっしゃー、よし。今止めてたら食ったよ。お、この竿の曲がり方したらまあまあじゃないの。まあまあじゃない、これ。おー、あー、バレた。もうね、でかいやつバレる。あー、もう悔しい。なんなんだこれ。今日3発目ドラグ出すようなやつはみんなバレちゃう。なんかこうフックなりなんなりを考えなあかんのかな。ドラグを締めるとバレるし、緩めるとなかなか上がってこないって口が広がるし。よっしゃー、じわーっとくわえ込んだ。おお、よしよしよし。おお、ドラグズルズル。こんな、おお、突っ込む突っ込む。口切れるなよ。口切れるなよ。よしよし、おとなしくしてる。おーし、リーダー入った。よいしょ、いいよし。あー、でもさっきのとこと同じぐらいだ。どうも俺これ以上のやつが全部口切れして取れない。お、19で止まった。あー、また当たってる。あー、よし、乗った。19だ、だった。大変だよ、レオさんの気は。おー、ドラグジージで。やっぱね、メモリを。おーし。おー、走る走る、モツレール、そっち行ったらダメ。これでかいよ。ちょっと絡むかもわかんない。そっち走って、斜め走ってった。あ、絡んだよ、完全に。やばい。おー、でかいでかい。よし。あー、横にかかってんだ。おかしいと思った。でもいいサイズだね。いや、こうやって丸です。あ、じゃない、あ、丸だ。うん、走るか、で、鼻スレでかかってるから走る走る。丸ラジでした、残念。ちょっと色変えてみようかな。レオン劇場後半へ。あれ、青じゃないと食わないのかな。色変えてみた。うん、黒に変えてみた。あ、うん、当たった。追い食いしてこい。あ、コツコツ当たってる。なんで食わねえ。どうしてやめるんだ。やっぱブルーでないとダメか。違うよ、反応が。黒いのは好きじゃないでしょ。うん、圧倒的な青だね。東京のバージョン。コツコツって当たってやめるんだもん。うわー、
カラーがものすごく差があるね、やっぱり。お、食った食った。悪口言ってたらブラック食ったぜ止めてたら食った。黒で食いました。強いな、みんなでかいから。久しぶりこんなでかいのばっかり釣れるアジング。いいね、スティーズ CT ドラッグクリックオンも出るし、ジリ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 。 PE がね、なんだったっけ、ボーンラッシュの 0.45、リールはスティーズ CT に KTF のシャロスプール入れて、まあちょっとアジング仕様だね。リーダーがフロルの2号。また絡んでます。よっしゃー、いいサイズ、いいサイズ、いいサイズ、いい。あー、目覚ました。デカアジ連発です。やっぱこう、そうドラゴンが鳴るっていいっすね。いいね。でこういうフォークでね、当たりが多いとやっぱベイトが楽だね、うん、こういう繊細なベイトロッドぴったりだよ。あー強いな、気持ちいい最高これは楽しい、これみんなやらなくちゃ、これこんな釣り、なかなかこんなデカアジがこんな連発なんてめったないからね。えすっかり、おお、でかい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 、いやーでけえちょっとスキニーだけどでかいっすよく引くカメラ